時間の風が吹いてる僕が生まれるずっと前から、心の中の風うさぎを走り出した。こんばんは、須田美希の君です。番組パーソナリティ、社会保険労務士の須田美希です。この番組は日頃抱えている職場の悩み、働くことに関する相談にお答えしていく番組ですが、今日は音楽番組に変更です。今夜はですね、ゲストに8月から社会保険労務士になる黒田秀夫さんをお迎えしてお送りします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。社会保険労務士なのになぜかギターを持っている。はい、はい、これは星型のギターなんですけどね。おお、変わってる、はい、星の助っていうギターなんですけど、へえ、はい、またその話も、なぜ黒田さんがギターを持っているかの話はまたこの後で。はい、番組では皆さんからのメッセージをお待ちしています。職場での悩みなどお待ちしています。そして番組コーナー、有限会社須田美希へのお便りもお待ちしています。メールは 789@kfm789.co.jp 789@kfm789.co.jp、 ファックスは 03-5670-5332 03-5670-5332 まで送ってください。それでは今月もよろしくお願いします。この番組は渋谷区代々木、いつもあなたの隣にいる柏木社会保険労務士事務所の提供でお送りします。今月の君です。このコーナーは素敵なゲストをお招きして素敵なお話を聞き出しちゃおうというコーナーです。今月のゲストは8月に社会保険労務士になる黒田秀夫さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。イエーイ、こんばんは皆さん。なぜかギターを持っている、はい、そうなんですよ。はい、というのはですね、じゃん、今映像で映していますが、はいはい、ダークロさんの CD、 黒田さんなんとダークロさんなんですね。そうなんですよね。あはちっちゃいです。あはちっちゃい、あのよく棒で書かれるんですけど、ちっちゃい、ダークロじゃなくてダークロです、ね、はい、CD も出しているダークロさんこと黒田さんですけれども、はい、歌手なのか社労士なのか。あの現時点では歌手でも社労士でもありません。あの一サラリーマンでございます。あ、そうなんですね、はい、まあ、かつて歌手で、はい、そして8月に社会保険労務士になるという状況でございました。あ、そう、歌手だった、歌手だった、出しだ, だ, だ, だった、かっこ系。またなりたいですね。あ、そうですよ ね、うん、はい、現歌手&社会保険労務士で活躍してほしいですけど、はい、この今かかっている曲もダークロさんの雪宿りという曲で、はい、そうです、はい、今日のオープニングもダークロさんの風うさぎという曲で、この CD に入っています。この CD 今買えます？ヤフオクで買えます。お店ではね、残念ながらもう。アマゾンとか。アマゾンもどうかな。あ、じゃあ買いたい人はヤフオクで買ってください。そうですね、1枚ぐらいは出てたような気がします。ヤフオクか。ずっと売れないんですよ。そう。残念ながらね、はい、在庫はあります？在庫はですね、あのこれ実は今この間調べたら、うん、残り200枚ぐらい日本に存在してるらしいんですけど、レア。僕の実家に200枚全部。実家か。実家に段ボールに入って在庫があるそうです、はい、ピッチリあの口が閉じられておりますので、うん、あ、私もね、自分の売れ残った本が今我が家の自分の部屋に200冊あるんですよ、はい、ぴったり200冊と 200CD でセット販売、ね、ペアでなんかやりますか、ね、ペアでね。今日お聞きの皆さん、先着1名に、はい、200冊と200枚の CD セットでドンと着払いで送ります、はい、あ、着払いで先着1名に着払いで送られてきます。だって送料相当かかりますもんね。うん、うち10箱だから。あ、僕は2箱です。あ、じゃあ全部で12箱を着払いで送らせていただきますので、はい、葛飾 FM までいないでしょうね、おそらくね。はい、
まあ、そんなダークロさんですけれども、はい、この前7月13日の音楽祭で、うん、NPO 法人労働者を守る会の音楽祭で初めてお会いしまして、はい、そこで、ね、彼女が欲しいっていう曲を歌っていただいて、はい、すごい好評だったんですよ彼女が欲しいを連呼するもうね、彼女が欲しいっていう歌なんですよね。とにかく彼女が欲しいという、そのあの彼女とかじゃないんです。彼女っていうものが、あの子と付き合いたいとかじゃなく、そうです、彼女が欲しいという歌、ちょっと今歌っていただけたら。あのね、これ路上で一番人気だったんですよね。いますよ彼女が欲しい、彼女が欲しいよ、八夜どうですか。いいですね。20代前半のこの若気の至り感がたまらないですよね。え、今も彼女が欲しい。欲しいんですよね。今も募集中。40を超えてこんなにこの歌が自分の身に済まされるとは思っていなかったですね。本当に。いいですね。彼女が欲しい。じゃあ、はい、あの番組で先着1名、うん、彼女、はい、もう彼女欲しいそうなので先着1名。先着です。そう、先着。男性が来ても。そう、ダークロさんの彼女になれるっていうお便りお待ちしてます。はい、ぜひ欲しいので、選択肢はないです。あの最初に来た方が彼女になるっていう。わかりました。はい、で、歌手を目指していって、で今は社労士を、まあ、目指していたっていうか、まあ、なりました。はい、歌手にもなって社労士にもなってって結構。難関を両方とも制覇したじゃないですか、うん、言われてみるとそうですね、うん、はい、確かにね、夢を叶えましたよね。そうですね、うん、歌手になるって思って歌手になりましたし、うん、社労士になると思って社労士になったし、はい、結構でももう満足な感じじゃないですか。いえいえ、ノーサティスファクションですよ全くまだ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 、 まだまだ野望は、だって社労士はこれからなりますからね。あ、そうですね、はい、うん、このね歌手になりたいっていうのは、はい、ずっと思ってたんですか。もうちっちゃい頃から思ってました。うーん、歌手になる大変じゃないですか。だから CD 出すって大変、普通出せないじゃないですか。そうなんですね、うん、だから出したことあるって言うとやっぱりすごいってなるんです。なりますよ、はい、うん、まあ、それは結局レコード会社に所属してたんで、それで出すことができて、その所属するためにはもうひたすらデモテープを作っては送る、作っては送るっていう感じなんですよね。所属したいですって送るんですか。そうです。へえ、うん、でそこでじゃあ言う来ないみたいな。そうですね、だから僕はあの1回に100社デモテープ、レコード会社とか芸能事務所とかもいろんなのを含め送って、うん、返事が、まあ、良くも悪くも返事が来たのが20社。あ、ダメですっていう返事も入れて、うちではちょっとみたいなのも含めて20社返ってきて、4社はちょっと来てくださいで行って歌うんですか。いや、もうお話しします。この先どういう音楽をやりたいんですか。結構その辺は真面目ですね。で、うん、1社に就職したっていう感じ。就職と、まあ、一応契約、うん、社員として入るわけではなくて、あ、アーティスト契約をして、うそうです、まあ、他のアーティストのレコーディング手伝ったりとかしながら、こう下積みをしてから。そうですね、どれぐらい下積み、何年ぐらいするんですか。2年ぐらいして、でこの新聞が出ましたね。あ、じゃあ今はもう有名なアーティストの、はい、サポートとかそういうのももう、はい、してましたね。へえ、はい、でそれで下積みしてそろそろ出さないみたいな声かかるんですか。そうです。へで出した途端に会社がっていうことになりましてなくなってしまい、そうなんです。それでそこからまあ放り出されまして、路上で歌ってた。へえ、で路上で CD 売ったりして。そうです。へえ、手売りして、うん、はい、
まあ、ライブハウス出たりとか、うん、はい、してましたよね。うーん、はい、すごいアグレッシブですね。あの、だって100枚こう契約してくださいって送るって結構すごくないですか、はい、そうで当時はもう20年以上前なんで、うん、カセットテープなんです。あ、今って CDR とか、これ全部こうダビングするの、今ダビングとかいう言葉死語ですよね。20代の方ダビング通じますか、ね、ダビングわかるかな。あのテープに、ね、入れるんですよね。そうなんですよ、100本だから、まずダビングするとこからある。じゃあその100本が今どこかにあるかもしれない。どうですか ねデモテープ、まあ、幻のダークロさんがもう有名になってオリコン1位とかになったら、もうそのデモテープ有名アーティストもう100万とかヤフオクでね。90年代の話ですかね。もうないと思います。テープ聞けないですよね、今デッキがないから。そうですよね、うん、でもそれを送ってで契約して歌手デビューして、はい、すごい、うん、でそこからなぜ社労士に、はい、まあ、結局音楽はですね、まあ、立ち行かなくなりまして、暮らさなきゃいけないんです、うんうん、で、まあ、もうちょっとこれは30になるときに諦めようということで、まあ、そこで就職をしまして、だからそこから今まではずっとサラリーマンだったんですけど、まあ、だったというか今もそうなんですけど、まあ、途中で、ね、ちょっと大きな病気をしたんです。5年前に心臓の手術、で去年は頭の手術、立て続けにでその心臓手術の時に、まあ、会社の人事の方といろいろありまして、その中でちょっと人事に関すること知識が自分が全然ないことに気づいて、はい、そこから勉強を始めて社会保険労務士に、まあ、行き着くわけですね。でもそこで社労士を目指して受かったっていうのもまた一つ夢をクリア、はい、夢を叶える男だ。いやいやいや、そういうわけじゃないんですけど、まあ、諦めが悪いというかですね、の落ちても落ちても来年こそ来年こそって言ってたら去年幸い合格しまして、受かったからにはやるしかない。ありがとうございます。いやすごい、こう歌手になろうと思って CD じゃないカセットを100社送って、でそこで契約をして CD デビューしました。それからご病気になって、で社労士受けよう合格しました、夢を叶えるぞみたいな。うーん、なんか事務所名夢を叶える事務所とか言ってたんですよ。夢かな事務所とか、ね、そうそうそう、はいはい、ね、うん、それでもまだ大満足してるわけではないという野望がある、はい、ダークロさんなので、また引き続きお話を聞きたいと思います、はい、それではここで一曲お送りしたいと思います。はいはい、はい、それでは私のその CD の中から一曲聴いてください。ダークロで悲しみの向こう側。降りしきる雨に打たれて人に佇んだ日も今は遠く、消えかけた君のかけらをまだ探し続けている。最終のバス
居酒屋須田美希。このコーナーは私須田美希が居酒屋のおかみになってリスナーさんからのお悩みに答えていくコーナーなんですけれども、はい、今日はですねダークロさんに来ていただいているので、はい、うちのこの居酒屋で歌っていただこうかなと思っています。お客さん一曲いかがですか。ああじゃあもう流しでございます。一曲お願いします。終わりました。せっかくなんでじゃあ弾き語りをさせていただきますね。はい、じゃあこれこの CD に入ってないんですけど、はい、リズムっていう曲がありますので、うん、はい、それをやりたいと思います。あくびをしながらいつも通りの帰り道だけど今日は何かが違う。君が待っているたったそれだけのことでいつの間にか早歩きになってた。一番好きなリズム
なリズム、今日はよく眠れそうだよ。ボロボロでした。そう。いやいいね。なんかウイスキーの水割りとか欲しくなりますね。ああそうですね。ねえ。あのこの曲完全版が YouTube に載ってますんで。あそうですか。もし今聞いてねよかったって方はぜひ。ダークロで検索すれば。はい。はい。出てきますんで。よろしくお願いいたします。はい。はい、あじゃあやっぱり歌手続けるんじゃん。そう。うん。まあまずあのね社労士の活動がありますんで、それをやりつつ。うん、なんだしばらくねギター全然弾いてなかったんですよ。あそのギター名前もついてる、はいね、星之助、星之助、はい、なんですけど、うんまあ、これも、まあ、最近買ったギターで、うん、なんて言うんでしょう、やっぱりサラリーマンやってるとなかなかそういう時間もないので、うん、でやっぱり最近その社労士に受かったことでまた引っ張り出してきてですね、あそうなんだ、うん、歌い出すようになったので、うん、この間の音楽祭の時も、本当に人前で歌ったのって本当久しぶりだったんですよね。へーすごい盛り上がりましたね。だからなんかちょっとまた楽しくなってきてるんで、あいいじゃないですか、うん、私もサックス趣味でやってますけど、自分のホームページにね料金表のところにサックス演奏っていう料金表にあるんですけど、はいはいはい、まあ、あのまだ一件も、ね、お問い合わせないんですけど。それおいくらって書いてあるんですか。投げ銭で、あ投げ銭で、ね、投げ銭で、ね、投げ銭で、そう、はいはいはい、ね、黒田さんも事務所にこう弾き語りとかね、そうですね、もう弾き語りじゃ投げ銭って書いて、ね、あのセミナーで歌いますみたいな、はいはいはい、ね、なんか武器にはなるかなっていうか、そうですね、あの、うん、歌われる、ね、社労士の先生もたくさんいらっしゃると思うんですけど、あ、そうですよね、うんうん、あのよりCD も出してましたみたいな、こう、うん、そこをもうそこでガンガン売り出して手売りして、そうです、ね、早く200枚さばいて2枚目をね、そうか、そこでさばけばいいんですね。そうです、あそうですね、私もそこで売ればいいんだ本。じゃあ今日先着1名の話なしということで。私もね今その自分の売れ残ってしまった200冊の本段ボール10箱あるのは私のベッドにしてるんですよ。はい、ベッド買いたいなと思ったけど、段ボール10箱並べてみたらね 2×5 並べたら、あこれベッドサイズじゃんってでそこに敷布団を敷いて寝てるんですよ、はい、ご自分の本の上で寝ていらっしゃる。この200冊が全部売り切れたら新しいベッド買おうと。あまだまだなるほどまだまだその本の上に寝る生活が続きます。その売れたお金でねベッドをぜひぜひそうですね、はい、ベッドくらい買えみたいな感じですけど、ね、でもほら夢をまだ持ってる人って大人でもいっぱいいると思うんですよ、はい、ね、ダークロさんもほら夢、はい、紅白出場って言ってたじゃないですか。それはあの昔の、はい、今となって恥ずかしいですね、そういうこと。あそうですか。いやでもあの目指しますよこうなったら、うん、あ紅白出場とオリコン1位って言ってたじゃないですか。 その2つが音楽やった時の目標だったんです、うん、ああ、うん、何でもね私もブログに書いたんですけど、夢は口に出した方がいいと思うんですよ、はい、だって誰が聞いてるかわからないし、何も言わなかったら誰も聞いてないし、うん、紅白出場したいですってもう言いまくってたら誰かほら NHK の人とか聞いてるかもしれない偉い人がいっぱいいますよ出たいって言ってる人でもそうですよね、演歌歌手の方とかもね、紅白今年こそみたいな言ってますけど食い込めますかねそこに、うん、まあ、言いまくることですかね。あとは審査員でなんとか、ああの審査員席にね、はい、歌演者側じゃなくても、ああそっか、はい、うん、ね、えあじゃあダークロさんが歌で出て私審査員席に座りたいな。だって私歌えないし、でもね私今日もほら T シャツこれ、はい、多分馬やってる人は分かると思うけど馬グッズなんですよ。なんか真ん中になんかついてますね。あこれあのハミ馬の口にやるやつなんですけどね、はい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 、そう私騎手になりたかったんですけど、はい、まあ、身長もまあ割と騎手にしては高い方だし、体重も騎手レベルに下げらなかったんで、
騎手の夢は諦めたんですけど、うん、オリンピック出たいなって3年後そういや3年後はちょっと間に合わないんですけどじゃあ7年後そんな7年後にねえほらそういうの言ってると、はい、誰かが馬が聞いてるかもしれない俺に乗れよみたいな念仏のように聞いてるかもしれないですね馬の耳にねいやそれじゃ聞いてないかもしれないですからそうだちゃんと 馬, じゃ馬の耳元でオリンピックオリンピックそうオリンピックオリンピックっていうサブリミナル効果でねでもやっぱり口に出すっていうのは大事だと思うんで、はい、この居酒屋須田美希のコーナーはほら来月からのゲストは夢を叶えたい人、はい、居酒屋に来いみたいなおうん、夢を語りにそう夢にボクサーになりたいとか、はいね、オリンピック出たいとか、うん、なんか世界制覇したいみたいな、うん、何の世界制覇で革命を起こしたいみたいなねそういう人に来てもらいたいなと、うん、夢を叶える番組にしようなるほど、うん、いやいい素晴らしいと思います、ねはいうん、と思ってるんですよ、うんうん、ぜひぜひ、はいはい、ということでですねもう短い間でしたけれどもお送りしてきました、はい、須田美希の君だすお別れのお時間となってしまいましたいかがだったでしょうかもうめちゃめちゃ楽しかったです ね, ねよかった、はいはい、またぜひぜひ紅白を目指して頑張ってください、はい、じゃあ紅白の報告をしにまた、はい、そうですね言ってろって話ですね、はい、ね、はいはいそんな、皆さんの夢を叶える番組になりましたあの今日からはい、番組では皆さんからのお便りをお待ちしています、でも働く上で、ふと疑問に思ったことなどお悩みなどもまだまだお待ちしていますしこんな夢を叶えたいということその他取り上げてほしい話題など何でも OK ですメールは 789@kfm789.co.jp 789@kfm789.co.jp ファックスは 03-5670-53320356705632までお待ちしておりますダークロさんいかがでしたか、はい、楽しかったです、はい、よかったです、はいはい、また遊びに来させてください、はい、はい今日のゲストはダークロさんこと社会保険労務士に来月からなる黒田秀夫さんでした、はい、ありがとうございましたどうもありがとうございましたはい須田美希の君だす次回は2017年8月24日木曜日夜9時にお会いしましょうお相手は社会保険労務士の須田美希でした皆さんさようならこの番組は渋谷区代々木いつもあなたの隣にいる柏木社会保険労務士事務所の提供でお送りしました